世界のジャパンチャンネルへようこそ。毎日の生活に欠かせない電子レンジやエアコンといった家電製品、どこのメーカーのものを使用していますか？日本製の家電は海外からとても評判が良く人気とされています。今回はそんな家電関連の話題から、この発想はなかったと日本のエアコンが海外の方から称賛されていましたので、その様子をご紹介いたします。2022年夏、北半球の大部分が繰り返し熱波に見舞われ、スペインやポルトガル、そして日本最北端よりも北に位置するパリやロンドンでも40度以上の気温を記録しました。アメリカでもここ数年記録的な猛暑が続いていて、近年はアメリカの家庭で長年主流だった建物全体に影響を与えるセントラル空調とも呼ばれるダクト式空調から、日本の住宅のようにダクトレス式エアコンを使った局所式冷暖房システムに切り替える家庭が増加しています。このようなトレンドを受け、アメリカニューヨークタイムズ紙はダクトレス式エアコンに関する特集記事を配信。主要ブランドとして三菱電機、富士通、LG、ダイキン、パナソニックの5つを挙げた上で、北米で一番人気のブランドは三菱電機だと紹介しています。その理由として、モデルの多さ、サービス対応、耐久性の評判が挙げられました。実際に日本で標準的なダクトレスタイプを使用している人々から、その効率性などを絶賛する声が寄せられていましたので、見ていきましょう。海外の反応。僕が借りている家にも日本メーカーのが設置してあるけど、マジで最高。このエアコンがあると全然違うよね。どんな猛暑も怖くないよ。三菱エアコンのおかげで家全体を冷やさず効率的に寝苦しい夜を乗り切ることができている。ファンタスティックとしか言いようがない。窓用エアコンを日本製のエアコンに切り替えたんだけど、電気代が大幅に下がって衝撃的だった。それ以外にもメリットはあって、例えば水がユニット内にたまらないから、窓用とは違ってカビが発生しないんだ。我が家では数年前からダクトレスエアコンを設置してる。セントラル空調より効率的で涼しいし、各部屋にダクトレスを設置した方がはるかにいいよ。ここ数年は日本製品ブームがすごいよね。アメリカに来てくれて本当によかった。日本式のエアコンってそんなに違うのか？暑がりな俺におすすめはどれなんだ？僕はダイキンをおすすめするよ。とにかく日本メーカーなら間違いないさ。セントラル空調が故障しちゃったから切り替えたよ。性能はとにかくワンダフルだけど、異常に価格が高い。日本に行けば設置されてない家なんてないくらいだよね。うちのアパートの部屋にも設置している。1台あればなんだかんだ全体が涼しくなっているから、人生で最高のお金の使い方だったわ。そうそう。これだと一つの部屋を集中して涼しくできるからね。僕もちょうどエアコンに困っている知り合いに提案したら、とっても気に入ってくれたよ。このタイプのエアコンはアジアには30年前からあるのに、なんでこんなに方向性の違う進化を遂げたのか不思議だよね。この発想はなかったよ。今では全ての部屋に設置してるもん。だけどほら、高いんじゃない？もちろん安くはないよ。でも、我が家の場合はセントラル空調より安価で、運用コストも前使ってた窓用エアコンよりもいいんだ。うちの場合は1階にエアコンを設置したらかなりいい感じ。娘の家はもう全部ダクトレスになってて、やっぱりそっちにしてよかったって言ってる。私も寝室に取り付けたけど、もう最高。窓に機械を据え付ける必要もないし。今やオーストラリアでも大人気。効率よく涼しくしてくれるから。30年以上前からあったものなのに、ようやくアメリカでも人気になったか。前から設置してるけど、旧タイプのものと比べて静かだし、効率的だし安いしで、いいことばかり。このタイプのエアコンは本当にすごい。
なんでもっと多くの人が設置しないのか不思議でならない。特に賃貸の場合はかなり有効。そうだね。家具のスペースが取られることもないから、冷房と暖房も完璧に切り分けることができる。俺はエアコン業者なんだけど、日本の製品は素晴らしいからみんなにもおすすめ。でも懸念事項が一つあって、無資格でお金儲けのためにやってる設置業者がいるから、そこは気をつけて。そんなにいいものなのかな。フロリダの家で使ってたけど、数年で壊れたよ。しかも、カビが生えても中を掃除する方法がないし。フィルターを洗ったりできるんだけどね。湿度が高い地域に住んでるけど、私はダクトレス式を愛用しているよ。これこそがアメリカの未来だと思う。季節エネルギー効率費はセントラル空調より優れていて、大規模なダクト工事だってする必要がない。天井にぴったりと取り付けられるから、スペースも取らない。ダクトがないからどこにでも設置できるし、室外機を日陰に設置することも可能だ。将来はアメリカでもダクトレスが主流になってそうだね。人がいる部屋だけの空調が可能な上、部屋ごとに温度調整ができるのはものすごいメリット。以上が海外の人々の反応でした。かなりベタ褒めといった様子でしたね。ここまで心をつかんだ理由はどこにあるのかもご紹介していきます。まず、日本とアメリカでは空調の文化が異なります。それぞれの空調に対する考え方や特徴と、空調についての世界的な流れの変化を見てみましょう。アメリカではセントラル空調、またはフォースドエアシステムと呼ばれるダクト式空調が主流です。建物の一箇所に暖房装置、または冷房装置を設置し、温風や蒸気、または冷気をダクトにより各部屋へと送る仕組み。これは比較的新しい建物に採用され、特に中西部、南部、西部で使われています。一方、古い街並みの残る北東部では、ウィンドウ式のエアコンが多く使われています。アメリカのエネルギー情報局の調査によると、中西部ではウィンドウ式エアコンの使用割合が 26% に対し、北東部では 58% の世帯が利用。では、日本はというと、全国を通して局所式冷暖房システムが主流。電気屋さんに行けば一目瞭然ですが、特に壁掛け式タイプが一般的に出回っています。もともと日本では、人のいる場所だけを温める、冷やすという考えが根付いており、部屋ごとに設置できるエアコンが普及しました。アメリカ北東部に多く見られるウィンドウ式、日本で使われている壁掛け式は、ダクトを建物内に張り巡らせる必要がないことから、ダクトレス式空調と呼ばれています。このダクト式、ダクトレス式の空調は、それぞれメリット、デメリットがあるので、細かくご紹介しますね。まずダクト式は、ホールや吹き抜けなど、大きな空間を冷暖房する場合に適しています。冷暖房装置が目に見える場所にないことで、部屋の美観が損なわれないというのも利点の一つ。日本のエアコンに慣れているとあまり気になりませんが、セントラルヒーティングに慣れている人は、壁や部屋の隅に冷暖房装置があると違和感を持つようです。そして何より、建物内でどこに行っても温度が一定に管理されているというのが大きなメリット。しかし、電源のオン・オフや温度設定をする場合には、建物全体の設定を変える必要があります。また、新築時に設置されていない建物では、屋根裏や壁の中にダクト工事が必要となり、設置に期間と費用を要します。これに対しダクトレス式は大掛かりな設置工事は必要ありません。また、必要な部屋だけ電源を入れ、部屋ごとの温度調節も簡単。これは省エネの観点からも注目されており、近年アメリカでもダクトレス式が普及しつつある理由の一つでもあります。また、ヨーロッパやインドでも同様にエアコンの普及が進んでいますが、その主流となっているのはダクトレス式エアコン。このようにダクトレス式エアコンの普及が進む背景には日本の空調機器メーカーの構成があります。ダイキンは2007年、オランダにダイキンエアコンディショニングネザーランド社を設立。
その後、ヨーロッパの空調市場を先導してきました。また三菱は、ダクトレス式空調機販売の分野において、アメリカのインガソールランド社と合弁会社を設立。ダクト式空調が 90% 以上を占めるアメリカで、ダクトレス式空調が年率 10% 以上の成長を見せていることから、市場の拡大を狙う方針です。これまで別々の発展を遂げてきた世界各地の空調文化は、地球規模で直面する環境問題により、一つの流れへと統合されつつあるのかもしれません。これからの世界的な主流はダクトレス式になっていくのか、また日本の空調機器メーカーはどこまで攻勢を見せるのか、その動向に注目ですね。動画を最後までご覧いただきありがとうございました。この動画が参考になりましたら、チャンネル登録と高評価ボタンをお願いします。今回のナレーションは白鳥さんがお送りいたしました。